ようございます。ドライトニュースの時間です。Java 版マインクラフトのバージョン 1.18 の実験的なスナップショットについて紹介いたします。こちらの実験的なスナップショットは、いくつかの技術的な事項を整理するためにあり、通常のスナップショットをする前段階の内容です。なのでこちらはマイクラのランチャーには表示されず、ホームページに行ってダウンロードする必要があります。ここでダウンロードした ZIP ファイルを解凍して、その中にあるフォルダをマイクラのバージョンズフォルダの中に入れましょう。そうすることで実験的なスナップショットをプレイできます。そして今回5回目のアップデートがあり、自分なりに気になった変更点や修正内容を紹介いたします。まずは新たな山であるギザギザの山が登場しました。このように起伏の激しい山となっており、高低差が激しすぎて頭気になるよって感じになります。これはフット後藤さんと呼んでもいいですね。登るのが大変ですね。そして山岳地帯と山頂バイオームを平均的にわずかに大きくなりました。これは山の平均的の高さを上げ、スナップショット4からの意図しない変更を修正して、山を低く滑らかにしました。しかし、より高い山に合わせて、再び山の高さを下げなければならなかったので、均等になりました。プレイヤーに山頂にクールなものを作るためのスペースを確保したいので、意図的に高さ260以上の山頂や山を作らないようにしています。そのため、高すぎてこっそりと忍び寄ろうとする山頂は、容赦なく高原に切り落とされます。続いて、ダイヤモンドのある化石は、ディープスレートレベルを超えて生成されなくなりました。そして小さな湖が砂漠やサバンナなどの乾燥した高温のバイオームには配置されなくなりました。他のバイオームにおける湖の特徴の配置の数を減らしました。続いて湿地は、濁った湿地の水を海に漏らしていたため、湿地を少し内陸に移動しました。これで海がきれいに保たれます。また沼地の木は以前よりもわずかに深い水域で成長する可能性があるため、不毛な沼地の湖は少なくなるはずです。続いて粉々になった地形と粉々になったサバンナバイオームの量を減らし、代わりにそのスペースの一部をより平らなビーチに置き換えました。海水浴を楽しめますね。そして湧き水は土や雪などより多くの種類のブロックで生成される可能性があり、小さな渓流や滝の可能性が高くなります。また緑豊かな洞窟に泉を追加しました。斧を投げたら金と銀の斧がもらえるかもしれませんね。続いてジャングルエッジバイオームが再追加されました。ただエッジバイオームではなくなったため、今後名前を変更する可能性があります。そしてキノコ畑のバイオームを微調整して、島の形に合うようになりました。最後にドリップストーンの洞窟バイオームは、洞窟の入り口から漏れるときに草の表面ではなく石の表面を配置します。これによりドリップストーンの洞窟の入り口の芝生が少なくなります。以上、現場からでした。以上、 Java 版マインクラフトバージョン 1.18 第5回実験的なスナップショットのアップデート内容でした。今回も気になる変更点や修正について紹介いたしました。他にも変更内容がありますので、概要欄に変更内容についてのリンクを貼っておきます。バージョン 1.18 洞窟と崖のアップデート第2弾のスナップショットは9月頃から開始されます。それでは良い一日を。